皆様、本日は私の茶室にお越しいただきありがとうございます。私は国際交流基金サンパウロ日本文化センターの所長をしております須崎と申します。私たちのオンラインプロジェクトトドシジュントスをご覧いただきましてありがとうございました。本日はそのお礼ということで、お茶を一服差し上げたいと思います。まずはお菓子を。このようなお菓子でございます。このお菓子は和三盆といいまして、お砂糖でできております。日本の四季をお菓子のデザインで表しております。季節の花や木、水の流れなども表しています。さて、トドシジュントス5月29日に、バケツドラマのマサさんのメッセージから始まりました。今日の私のこのメッセージをもって一旦終わりということにさせていただきます。この間、20名の以上の方々からメッセージをいただきました。私たち日本文化センターの SNS を通じて皆様、ブラジルの皆様にお届けしてまいりました。とっても楽しいメッセージ、力強いメッセージなどなどありました。ではここでちょっとそのダイジェスト版をご覧ください。みんなで協力して、この事態を乗り越えて明るい未来を、ね、この手で掴んでいきましょう。 Aproveite o momento para despertar a criatividade, resgatar hobby. 幸せな気持ちとか、優しさとかを忘れないで乗り越えていけると思います。 Compreendendo que o bem coletivo é mais importante do que o bem individual.ブラジルの空の下にも虹が差して皆さんの笑顔が見える日が来ますように。危険なパンデミックが地球に広がっています。ブラジルの皆さんもそれに負けないように、ぜひ元気でお過ごしください。Espero que todos aprendam que juntos nós vamos atravessar esse momento difícil. リトモでした。Oi pessoal, tudo bem? Eu sou Guilherme Petreca, quadrinista, e tô aqui hoje a convite da Fundação Japão. Everybody, get together, we are gonna be your friends. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou a Poliana Okimoto, eu sou nadadora, medalhista olímpica e campeã mundial da maratona aquática. Eu tô aqui pra dizer algumas palavras de incentivo pra vocês. Força, que daqui a pouco tudo isso vai acabar, a gente vai voltar a fazer tudo que a gente gosta.Tá bom? E com muito mais força, energia e motivação. 皆さんも、未来に向かっていろんなことを想像することによって新しい未来を作るっていうことを常に考えていてほしいと思います。現在世界中が大変なことになっていますが、みんなで頑張って乗り越えていきましょう。
いかがでしたでしょうか。まだ、見てない方もしくは、見逃したものがあればぜひうちのセンターのホームページからご覧くださいませ。今世界中で、コロナウイルスのために文化活動、スポーツ活動などがなかなかできない状況が続いております。私たちも去る3月にサンパウロのイベラプエラ公園で行いましたジャポンデジタル、プロジェクションマッピング事業も最終日は中止になってしまいました。またサンパウロのセントロの会社クルトラで行っておりました、東京ビフォーアフター、こちらの方も日本から伊沢幸太郎先生という写真家の写真の評論家の方に来ていただき、講演会を行いまして、終わった翌日からもう中止ということになってしまいました。その後私たちのスタッフは知恵を絞ってさまざまなオンラインの授業をしております。図書室の方では、のスタッフは、夏目漱石のドシエを作りまして、これ大変に評判をいただきましてありがとうございます。またこの後は小川陽子さんで、行うことになっております。8月に入りましても料理そして、和邦楽コンサートも予定されています。こちらの方は尺八のシェンさんがプロデュースをしていただいておりますので、どうぞ お楽しみくださいませ。我々の SNS、ホームページ、インスタグラム、フェイスブックをご覧になっていただきまして、日程を確認してください。どうぞお見逃しなきようによろしくお願いいたします。ではここでお茶を差し上げます。このお茶は抹茶、薄茶と申します。お茶いかがでございました。香り味など楽しんでいただけましたでしょうか。そうはいきませんな。さて、日本には喉元は過ぎれば暑さを忘れるということわざがございます。これは例えばこのようなお茶、熱いものでも喉元は過ぎてしまえば、口の中で熱いなと思っても過ぎてしまうともう感じなくなってしまう。ただそうやって無理をしますとお腹を痛めますね。そのようにこのいろいろなです、トラブル、そういうものに関しまして、初めは皆さん一生懸命それを注意するんですが、時間が経つと忘れてしまって、大変なことになってしまうということです。だからそれをしないようにしましょうということ。このコロナウイルスに関しても同じですね。初めは皆さんマスクをしたり夜の街に出ていくのをやめたりするんですが、そのうち忘れてきてしまっています。今東京ではそういうことになってしまいまして、人数が増えてきています。サンパウロでもそういうことがないといいんですが、なかなか難しい時代になってきていますけれども、どうぞ皆様、この後も体にお気をつけてお過ごしください。コロナが収束した暁にはどうぞ今度は私の事務所に
おいでください。サンパウロのパウリスタ通りにございます。そこで、お茶とお菓子リアルな形で、皆さんに差し上げたいと思いますのでお待ちしております。それでは皆さん、この後もどうぞお気をつけて、また最後になりましたが、改めてこのプロジェクトに協力していただきまして本当にありがとうございました。ではこれで今日は失礼いたします。